はい、どうも皆さんこんにちは。自分一応編集とかだいたい7スマートフォンでやってるんですけど、こっちの方が楽だからね。この交換アプリってやつがあるんですよ。これで効果音種類っていうので、これじゃないっけ？あれどれだっけ？これだ。あれこれだっけ？どれだっけ？これだっけ？あれどれだっけ？確かね、どっかにねピアノがあったんですよ。楽器ってやつで。これだ。これで今日はキラキラ星やっていきたいと思います。それでは早速いきます。続いて低い方でやっていきたいと思います。あれこれ低くねえじゃん。あるんすよ、そういうのが。